さて、ここはモンキーバレーでございます。現在は焚き火に当たる猿がね、やっているんですけど、今日の担当は堀米さんでございます。今、堀米さんを追っかけているんですけどね。よいしょ、よいしょ、ここが、焚き火のところ見えるかな、よいしょ、こっちの方が見えるかな、よいしょ、焚き火を今、ね、だんだんね、火が小さくなっていって、2時からお芋が出ます。あったかいお芋をお猿さんたちがね、食べるんですけどね、その担当を今日は堀米さんがやって見えます。お猿さんの姿見えるかな、ちょっと今、光ってて何にも見えてないんだけど、ちゃんと撮れてるかな。ここはね、モンキーバレーって言って、約2本猿がいるところです。でね、ここは、最近来てないからあれだけど、ボスはどの子かな、今手を振っています。なぜ手を振ってるかと言いますと、餌をくれくれと言ってるんですね。ここには投げて食べられる餌が、また手を叩いてますけど、皆さん、観客の方が餌を投げるので待ってますね。決定的瞬間取れたのかどうかがわからないんですけど、光っちゃって。で、この後にお芋さんを食べることができるんですね。すごい、それもね、すごい楽しく食べれますよ。そして冷やしながら食べる子もいるんだよ。また、リポートします。